悲しみの向こう、片柳宏。6月29日、互いに喜び合う。私たちが見ているのは、相手の人生のほんの一部分。相手が見せる一番良いところだけを見て、羨ましがっても仕方がありません。むしろ、辛いことが多い人生の中に起こったささやかな良いことを、互いに喜び合って生きてゆけますように。